美しき天然は、佐世保海軍第三大軍学長の田中穂積作曲、竹島羽衣作詞の昇歌。1902年完成。ワルツの店舗でと楽譜に表示されていることから、日本初のワルツとされる。また、日本最初の夜ナ抜き単調曲である、天然の美とも呼ばれる。また、美しきを、うるわしきと読む人も多いが、歌詞に、美しき子の天然の、とあるから、 美しきと読む方が正しいと思われる。書室は、作曲年の明治35年、昇華教科書。当時の高等女学校で歌われたが、以後、1949年までの学校教科書から、姿を消す。山口県岩国市の吉光公園内にある、田中穂積の胸像と、美しき天然の花詞。私立佐世保女学校の音楽教師でもあった田中は、や、 弓張りだけからの九十九島や佐世保湾など、佐世保の山河の美しい風景に感動し、これを芸術家ように広めたいと考えていた。そこで、折よく入手した、竹島羽衣の詩に作曲し、本曲は誕生した。この竹島の詩は、佐世保とは無関係であったが、田中の思い描いていた九十九等にぴったりだったという。昭和三十三年。 江戸市だけ山頂に検証碑が建てられた際には、竹島は東京から祝辞を送っている。この曲は女学校の愛称家として、地元では長らく親しまれてきたが、広く一般に知れ渡ったのはかなり後のことである。活動写真の伴奏やサーカスや沈黙屋のンタとして演奏されたことも、この曲が有名になった大きな要因の一つである。中山新平は先導小で、 小賀正笹は、サーカスの歌、影をしたいて、悲しい酒でメロディーを、ほぼ流用しており、日本の歌謡曲のルーツでもある。美しき天然に、野口お三郎事件にちなんだ歌詞を載せた替え歌、夜半の強くが、1906年から1907年にかけて流行した。歌詞は三部作形式で、長さは437行にもなり、ぶっ通しで歌唱しても1時間かかる。 ありがとうございます。